夜が明けてる。あの穂村人は？ああ、ベニ、なんとかな。炭化してるじゃねえか。なんでだよ。俺も一緒に戦えばお前がこうまでボロボロにならなかったはずだ。なんで俺にもやらせなかった。ベニをよ、こんなところで失うわけにはいかねえんだ。バカ野郎、みんなお前がいるからついてきてんだぞ。コンロがこんなになっちまったら誰が浅草を仕切ってくんだよ。お前がやるんだよ、ベニマル。家の下敷きになってる住民がいる。特殊消防隊、全部終わってから来やがって。また崩れてきそうだ。気をつけろ。第四特殊消防隊大隊長総一郎アーグだ。コンロ君だな。君が自警団の代表か。皇后の宣旨により君ら浅草火消しを正式に第七隊として特殊消防隊に迎える。あ、てめえ、俺らの力が怖えからって。ベニ、少し待ってくれ。俺たちを第七に、それでこちらに何の得があるんだ。広告正式の隊になれば金銭面はもちろん、物資や装備の支給に優秀な人員も補充される。断る理由など見つからないと思うが。すぐに答えは出せねえな。考えさせてくれ。君たちのような猛者が仲間になれば我々も心強い。良い答えを待っている。広告の犬になる気か。俺たちが正式な隊として動いていれば、今回の被害も少しは減らせたのかもしれねえ。広告が俺たちを利用する気でいるなら、俺たちも逆に利用すればいい。